安倍晋三です。羽生選手おめでとうございます。ありがとうございます。見ている方もですね、私の一人でテレビの前で、後半は手に握ったみかんを握りつぶしそうだったんですが、まあ、やっぱりああいう大きな怪我を乗り越えてっていうのはまさに新しい伝説ができたのかなと思いましたね。やっとその今まで頑張ってきたものが報われたというか、実は今シーズン1回も勝ててなくて。そうですか。で、試合にも出れなかったので、ずっともどかしい気持ちでいっぱいだったんですけれども、やっと今シーズン勝つことができたので、非常に重みのある勝利になったなと思います。で、今回もですね、いろんな困難を乗り越えて、多くの人たちに勇気を与えたと思います。また結婚に寄せて頑張ってください。はい、期待してます。はい、本当にお疲れ様でした。おめでとうございました。わざわざありがとうございます。失礼します。